3, 2, 1. はい、太郎丸でございます。いつも、動画をご覧いただきありがとうございます。これまでですね、ND ロードスターの、動画を3本投稿してきたかなと思うんですけども、最終的にじゃあ私が ND ロードスター買うならどのモデルっていうね、話をしていこうかなというふうに思ってます。ね、動画の前に私を紹介しましょうということでね、太郎丸と申します。まあ、いつも通りね、こうバーッと書いてあるんで、見といてもらえればなんですけれども、まあ、3月31日ライブ配信あります。鹿島アントラーズの1ヶ月について振り返りたいと思います。ということなのでよろしくお願いします。今回はね、3台試乗してまいりました。2024年改良後の S レザーパッケージ V セレクション。2024年改良後の RFVS。あとは2022年式、990S ですね。今回はね、とうとうこの中でね、私が買うならっていう話をしたいと思って動画を撮っております。まあ、それぞれの特徴感想ということでね、S レザーパッケージ、V セレクションの方からいきたいと思います。まず見た目を見てみようってことでね、こんな感じでしたね。ちょうどこれじゃないですかね。トップも単レザーで。単レザーではないですけど、単色で。ブラックのボディ車体でしたね。本当にこのような感じでかっこいい見た目をしておりました。まあ、やっぱり、ね、ロードスター特有のものっていうのは、この A ピラーに対しての、このロングノーズプリ、あとは A ピラーに対して、これだけ前に、フロントタイヤが出ているっていうことのね、スタイリングのかっこよさっていうのと、が、むしろですね、こう、後腹、座席に対しては、後輪の方が近いんじゃないかっていうぐらいね、の車でございまして、まあ、結構ね、これでいて、まあ見た目だけなのに4メーター超えてそうなんですけど、3メーター80ぐらいしかないっていうことでね、大変面白いモデルだなというふうに思っております。まあかっこいいっすよね。まあ内装もね、こんな感じでしたし、かっこいいですよね、本当に。ね、ほんとここにもターン、このシートもターン、ね、フロントもターン、で、このセンターコンソールもターン、ですね。本当にね、かっこいいなというふうに思いましたね。まあ、細かくいろいろ衣装はありますけれども、まあ、LSD がついてたりっていうね、走りの面も特化したような面白いものでございましたということでね、見た目を見ましたけれども、まずですね、ステアリングの剛性感の向上ということでね、硬い方向になっているなっていうのが今までのものと比べてっていう話になりますね。これバッと全部出しておきますか。まあ、990S との差っていう感じですかね。どちらかというと。で、コーナリングの安定感っていうのは高いですね。これはね、LSD 効いてますね。まあ、990S よりも全然クイックに曲がってくれるような感覚。それでいてね、車体は軽く運動性能は高い。まあ、以前のモデルと比べてもね、車体のね、増量がね、ちょっとネガな方向には動いてないっていうね。まあ、あと4馬力アップがね、ちょっと効いてるかなというふうに思いましたね。まあ、トップがある状態ならね、かなりの静かさ。これはですね、990S と比べた場合っていう話でもあるんですけど、990S がね、結構ね、車外音大きかったんですよね。なんでね、まあ、うちのツインゴと比べてもね、かなり大きいです。まあ、エンジンもね、大量に入ってくりますし、ロードノイズもかなり拾います。まあ、うちのツインゴは、ハードトップなんですけど、結構うるさいんですよ。でも、それと比べちゃうとね、さらに 990S は大きい。まあでもね、この S スペシャルパッケージっていうか、まあ改良後のものに関してはツインゴと同等ぐらい静かですね。結構静かだと思います。ホロの車として考えれば。オートクルーズやマツコネのね、進化など、快適性も向上が見られましたね。まあ私にはあんまり必要ないっていうのはね、マツコネとかの部分は、まあ、特にね、まあオートクルーズっていうよりかは、クルーズコントローラーですかね。これは間違ってますね。クールズになってますね。クールーズ。はい。ですね。でね、性能のと質感の向上を見せつけられましたってね。私この辺ですね。センターコンソールまで単の、
タンが入っていたりとか、まあ、こういったところで全体的に、精度が良くなってるなというふうに質感を向上ですね見られました。そしてね 990S ですね、まずはということでちょっとねカーセンサーの方に来てるんですけど、もうねマツダのホームページに出てないんで、こういう白いボディに対して、トップのレザーの部分がですね青色ですね、これはね以前にもね同じような、スペシャルモデルみたいなのが出てたみたいなんですよね、見た目的にはスペシャルパッケージの青版みたいなやつが出てたというふうには聞いております。なんで見た目的にはそんなに大きな違いはないですよね。だから当然ね LED のランプであったりとか、まあ、そういう部分は今の現行のモデルとは違いますけれども、それでも基本的にこうね、これもレイズかなんかのね、軽いホイールが入ってたりとか、基本的にはね、まあ、ここで記載されているような内容だと思いますけど、結構ね、車体はかっこいいかなっていう。で、ステアリングはね、軽いフィーリングでございます。重厚感は全く感じないです。すごい軽いですね。これはね、一番 990S の特徴かなというふうに思います。車外音大きいっていうのはさっきの通りです。ブレンボ製のね、ブレーキのおかげで、まあ、ブレーキの、ね、脱走量はね、すごい多かったですね。試乗車だったんですけど、2年ぐらい試乗車としても稼働してて、もう、まあ、今日で最後ぐらいですよっていうような感じでしたね。990S 自体はもう試乗車上がりで、これから販売する車だというふうにおっしゃってましたね。で、この日乗った 990S に関しては次の日、試乗というか台車として出すっていうふうに話をしてましたね。ロードスター検討中のお客様に台車として貸し出して、購買意欲を促すみたいなね、ところを言ってましたけど、990S とこの S スペシャルパッケージ、レザーパッケージに関してはちょっと違いがあるかなというふうに思いますね、やっぱり。なんでね、この 990S を乗ったからといって、こっちが欲しくなるかっていうのはまた別の話だと思いますけども、まあ大体のね、フィーリングは似てるかなっていうのと、ブレーキの効きはやっぱりね、ブレンボ製が入ってるおかげでめちゃくちゃ良かったと思います。で、コーナリングに雑味を感じるっていうのは、あるんですけど、まあこれはね私にとっては気にならない部分ではありました。で、それでもキビキビ走るっていうね軽さが武器になってる。まあこっちにねよりフォーカスしてるような感じで、コーナリングとかっていうよりかはこっちですね、一番はキビキビ走る、グワッと曲げてみたいな、自分の中でこう大きく曲げて走らせていくっていうような感覚になると思うんで、まあ私にとっては別に気にならない部分、むしろ私は軽くて力がない車の方が好きなんで、もうこういう感覚、コーナリングっていうよりかは、コーナリングをね、なんていうんですかね、速いスピードで曲がるっていうなら、こっちのね、新しい方がいいんですけど、別にそうでもなければ、こっちの方がね、楽しいと思いますよ。で、まあただしですね、アシンメトリック LSD には、まあ、別の気持ちよさがあるっていう話で、まあ、雑味を感じるっていうのはね、より完成度が低いっていうぐらいなイメージだと思っていただければいいかなっていうのと、まあ、車体自体以外の部分、もっとオーディオとかそういう部分には完成度は低いですね。高いとは言えないです。で、ディスプレイがないですし、安全装備は基本ない。まあ安全装備っていうか先進機能っていう感じですかね。まあ、安全ではありますけど、先進機能がないって言い換えた方がいいかもしれないですね。まあ走ってる時の振動も大きいですしね。まあ、振動が大きいっていうのは、要は、ミッションのレバーをずーっとブルブルブルと震えてる。かなり大きく震えてるっていうところで、本当にね、ゲームコントローラー今、PS5 も4も振動すると思うんですけど、びっくりするぐらい揺れるんで、あれぐらい、ずっとガタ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 って揺れてるんで、ちょっとどうなのかなとは思いました。まあ、そんなにね、年式も古いわけではないのに、なんであんなに揺れてるんですかね。ちょっとわかんないです。で、RF に関しては、ステアリングの重厚感っていうのがありますね。っていうか、まず見た目を見てみようぜっていうのをね、書いてないやつで、忘れそうでした。
今回乗ったのこれじゃないんですよね。これ一番高いモデルですよね。多分 RS の RF。RF の RS か。要は、ハードトップの部分が黒くなってる。ツートンカラーの RF でございます。こっちがね、やっぱり近いかなって内装はですね、思います。だから S に、VS か。VS に乗ったんですよね。で、こういうホイールは見られなかったですね。冬なんで、どうしてもね、しょうがない部分ですよね。はい。まあ、こんなような感じは内装ではね、ほぼほぼ、私が試乗した、ホロのモデルと同じでしたね。やっぱ、まあ、かっこいいですよね。外装もね、ハードトップっていうこと以外は、ほぼ違わないですね。見た目の上品さはね、さすがでございます。ハードトップだけあります。ただしね、トップのね、ツートンルーフの設定があるといいよっていうのはね、RS のみなんですよね、ツートンが。試乗車も白だったんですけど、白だとね、ワントーンが気になるんですよ。あんまりかっこくなくって、本当にこんな感じ？なんか、こっちの方が違うかな。こんな感じで、丸っこい白い物体が、あそこに黒がね、ちょっとでも入ると、まあ、閉まっていい感じ。なんで、見た目的にツートンの方が好みだったら RS しか選択肢がないですね。で、オープン後のね、見た目はね、すごく好みでございます。骨格がね、後ろにもね、あってね、かっこいいんですよ。イメージなんで、こんな感じ。ここにね、残ってくれるっていうのはね、剛性感も高そうでね、結構かっこいいですよね。で、車体はね、少し重めだなって。ただ、2リッターあるんで、パワーはね、軽感界、パワーはあるけど、軽快感は薄まるかなっていうような感じでございました。オープンは15秒ほどで結構早いなと思います。コペンよりもね、5秒ぐらい早いですかね。で、ハードトップだけあってね、車内はかなり静かですね。この辺は上質さを感じるような車でございましたということで。まあね、過去に参戦してるんでね、その戦いをまとめましょうっていうのはね、RF 対、フォロですね。まあ、S レザーパッケージ V セレクションを買うよっていう風に書きました。で、2戦目がね、RF と 990S。990S 買いますねっていう話と、まあ、ここが本命かなっていうところですね。なんで、最後のスペシャルパッケージと 990S どっち買うのって言ったら、まあ、S レザーパッケージ V セレクションを買うかなっていうような感じでございます。まあ、最後に私が買うならっていうところをね、まあ、言っていければと思うんですけど、まあ結論から言えばですね、今のところホロのアシンメトリック LSD 付き2024年以降のものになります。なんで、理由はっすね、まあ、進化が著しいっていうのもあるんですよね。凄まじすぎますね。中古車でね、990S は買わなくていいと思います。わざわざね、こっちを、まあ、280万、もしくは300万出して買うんであれば、もう40万出して新しいものを買うべきかなっていうふうに思います。LSD なら40万出せば多分買えるはずなので、まあね、だいたい乗り出して340万ぐらいになっちゃうかなと思うんですよね。オプションつけると。でも、値引きもあるんで、まあ、もうちょっと安くなるかなっていうところはありますけど、まあ340万ぐらいだと思って。で、アシンメトリック LSD によるハンドリングのね、向上は気持ちよすぎましたね。あれ、完璧ですね。いや、完璧すぎちゃってっていうのもありますけど、とりあえず完璧でしたね。あれを求める人っていうのは気持ちがわかります。で、ただ S 乗ってないんでね、S とアシンメトリック付きの差をちょっとねえ、もう少し感じたいところではあるんですけど、現状 S もね、両方乗れるっていう機会がなかなかないんで、まあ、とりあえずね、このまま S は抜きにして、ステアリングの重厚感っていうところに行きたいですけど、990S はね、軽快感が半端ないですよ。より素のロードスターって感じがしたんですけど、ただね、やっぱ進化が凄まじすぎるんでしょうね。LSD に関しては、フィーリングがね、幸せな。多幸感を選べるような、本当にね、すごい、幸せなフィーリングを感じてました。で、なんやかんやで、ね、ディスプレイ欲しいんですよ。私もね、ディスプレイオーディオ等なんでねっていうのは、まあ、一番弱い理由なんですけど、ここの上の2つがね、理由でございます、メインは。次にね、990S の中古。まあ、中古しかないんで、しょうがないですね。ステアリングね、軽すぎましたね。ちょっとね、この軽快感は、
他にはないんですけど、ステアリングに関してはちょっと真ん中が定まらないかなっていう時があったんで、ちょっとね、まあそこがマイナスポイントではありましたね。ただ走りはめちゃくちゃ軽いんでね、おすすめではあります。なんで少しでも安くて何か味の違った、ロードスターが欲しいっていう方は 990S がいいんじゃないかなと思います。 S じゃ物足りないとかね、ブレンボのね、ローターまでつい、ブレンボのね、ブレーキもセットになってるんで、結構いいと思いますよ。で、最後に RF です。おそらく買わないですね。まあ、というか買えない。車に400万円はちょっとっていうね。まあ、上品すぎるっていうのもありますね。私はね、もう少し荒い感じの作りの車が好きなんですよっていうところで、まあ、最後の結論に行くんですけど、今回は比べたのこの3車種なんで、まあ、LSD 付きのホロの、車になったんですけども、私自身はもう少し荒い感じの車の方が好きなんで、買うとしたら S か、今ですよ、S 乗ってない状態で言うんですけど、S かコペンの GR とか、コペンセロとか、セロ S にしないかな、逆にみたいなところですね。セロか、GR か、RF かっていう感じか、今の RF じゃない、S か、っていうところで、ちょっとね、迷うかなっていう感じですね。LSD をついてないやつを試乗させてください。試乗したら結論出るかなっていう。今のところなんで迷うとしたら、やっぱりロードスター S。次にコペンの GR。コペンのセロ。で、セロ S はないかなって感じですかね。セロ S 買うんだったら、セロ買って、GR に満たない程度までいじって楽しむがベストかなというふうに思っておりますので、このような結論になりましたということで、いかがでしょうか。まあ、ぜひね、セロ、ロードスターのね、S を試乗したいです。試乗できたら、ロードスターにするのか、コピーにするのかとかね、選べるんで、いやー、どうしましょうかね。本当にね、ND ロードスターで気持ちよかったんで、ぜひね、皆さん試乗してみてください。迷いどころですね。本当に本当に迷いどころですね。今の気持ちとしては結構、ロードスター S に傾いてますけど、まあ、今後ね、コペンの試乗も、もうすでに本当はしてきてるんですけど、試乗してきて、まあ、今度また試乗の動画を上げようと思いますけど、まあ、上がってる可能性もありますけど、なんとも言えないですけど、まあ、そのね、感想と合わせてこの動画見てもらえれば、まあ、よりね、私の言ってることっていうのがね、分かっていただけるかなというふうに思います。ということでね、長々喋ってきましたけど、いかがでしたでしょうか。まあね、いつも通り、このままエンディングに進むんで、よろしくお願いします。じゃあね、さよなら。ご視聴ありがとうございました。今後もこのような動画をたくさん上げさせていただきますので、チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それではまた会いましょう。さよなら。